ち。お風呂に入ってるの心配で見に来ちゃう。プチ。すごい、みんな来た。渋滞起きてますね。おう。すごいね。どんだけ気になってんの？プチプチ。パパのお風呂が気になりすぎてダイブしちゃったみたいで溺れかけましたが、救出してちょっと乾かしていますが出たいようです。なんだよ、自分で入ったのに。しょうがないね。プチ。